Your voice sounds so cute in Japanese. Oh no, shouldn't have done that. クリスマスの夜に大阪京セラドームでお会いしましょう。そして7月24日から私たちの全額ツアーが始まります。皆さんこんばんは。今日は日本放送オーライブ日本へようこそいらっしゃいます。とても有名な番組を出演できて本当に嬉しいです。今ちょっと緊張していますが頑張ります。初めてのツアーで緊張していますが皆さんに楽しんでいただけるように今年も日本での活動を頑張りますので応援よろしくお願いします。サマーソニックは初出演なのですが皆さん楽しんでますか？